はようございます。朝のお散歩行ってきます。ちゃんがグラウンドまで送ってくれました。 Thank you。 はい、ということで今日の練習は午後からだったんですけど、久々にサッカーできてすごく楽しかったです。本来は朝練なんですけど、夜雨が降っちゃうとグラウンドの状況が午前中は悪いので、今日みたいに午後になったりするんですけど、今日もね、今夜雨降っちゃってるんで、明日の午前中グラウンドの状況どうかなっていう感じで、もし午後ラグビーのチームとか女子のサッカーチームが使うってなっちゃうと絶対午前中にやらなきゃいけないので、一応ね、監督は多少ぬかるんでてもやるからって言ってくれてはいるんですけど、今日の時点で結構緩かったので、早く雨が止んでくれることを祈って今日はしっかり寝たいと思います。それではまた明日、おやすみなさい。はい、ということでピッチコンディションは相当悪かったんですけど、無事グラウンドでサッカーのトレーニングをすることができました。僕らの練習場の土がね、結構柔らかくて、で雨が降ると、まあ、水浸しになるぐらいだったら全然いいんですけど、こう埋まるんですよね。足で地面を踏むたびに埋まっちゃう、ぐにゃぐにゃぐにゃって埋まっちゃうぐらい柔らかくなっちゃうので、それで雨が続くと練習場を使えないっていうことがあるんですけど、今日もギリギリですね。だいぶ緩かったけど、まあどうにか練習できたっていう感じで、まあでも多少緩くても公園で走るよりは全然マシというか、もう100倍いいので、すごく楽しかったです。で今もまた夜雨が降ってるので、今日で相当グラウンドの状態悪くて、またこれで明日どうなのって思いますけど、完全に足がもう埋まっちゃって使えないっていう場所もあるんですけど、綺麗な場所だけ使って、ある程度走れる場所だけを使ってトレーニングするっていう方法もあると思うので、明日もグラウンドで練習があると信じて今日も寝たいと思います。で、これ動画で伝わってるかちょっとわからないんですけど、僕今すごい鼻声なんですよね。鼻水がすごい出てて、でちょこちょこくしゃみとかも出るようになっちゃって、若干風邪気味になってしまったので、せっかくね、腰の状態が良くなって練習できるようになったのに、風邪でまた練習できませんとかっていう風になったら本当しょうもないので、これ以上悪くならないようにしっかり体を休めて、風邪の方も早く治したいと思います。そんな感じで今日はもう寝ます。おやすみなさい。
Brazil has one World Cup captain. はい、ということで今回も最後まで見ていただきありがとうございました。先週はグラウンドを使えないっていう状況だったんですけど、今週は使えるようになってリーグ再開に向けてチームとしてしっかりトレーニングできています。ただこの11月12月っていうのが結構スリランカは雨が多い月みたいで、今日は降ってないですけど昨日だったり一昨日だったりっていうのは降っていて、本当かなりグラウンド状況が悪い中でトレーニングはしてるんですけど、それでもみんなすごく高い意識を持ってトレーニングに励んでいるので、リーグ再開まで1ヶ月を切ってあと何日かな、22、23日ぐらいで、リーグ第3節が終わってからだいぶ空きましたけど、第4節が11月25日にあるんですけど、だから約7ヶ月ぶりの試合になりますね。試合が待ち遠しいですけど、1日1日しっかり頑張って準備していければと思います。でアンダー23のスリランカ代表の方に行ったメンバーっていうのは4人5人ぐらいいるんですけど、その選手たちも明日か明後日ぐらいには戻ってくると思うので、これでチーム全員揃ってみんなで高め合いながらトレーニングできればと思います。であと僕の体調ですね、ちょっと昨日も話したんですけど少し風邪をひいてしまって、まだちょっと鼻声なので早く体調の方も万全にできればと思います。今回の動画がもし良かったと思ってもらえれば、グッドボタン、チャンネル登録してもらえると嬉しいです。よろしくお願いします。また次の動画でお会いしましょう。それではおやすみなさい。